れがちっちゃいバネを作る会社。でっかいじゃん。寝ちまった方がいいぞ。寝ちまった方が。いいね、やっぱ大きいのがいいな。淡白でも。この音を楽しみに来る。もうちょっと風吹いてる方がいいんだけどな。地下は風吹かして空中やですよ。手でも減るか。俺もしっかり。
さんが入ってきた。あ、そう。ツー。高校リアル。おい、危ないで帽子かぶる。おお。広告でも捉えきれんぐらいだ。でけえ。これで入んねえからエクスペリアじゃ無理だ。おい、危ないやくろ。お、なんだなんだなんだ。そう、ヤマトでやるんだよね。去年もそうだったね。そうそうそう。
コールド速くて